こんにちは。雨が降ってたから今日は出れませんでした。今上がって太陽も出てきたからこのまま晴れるかな。新芽が出てきてるね。今日は DJI ポケット2に DJI のワイヤレスマイクをつないで、でそのワイヤレスマイクのマイク部分にロードのピンマイク、ラベリア GO だっけ、スマートラボプラスだっけ、なんかいっぱい葉っぱが落ちてきた。なんだなんだなんだ、どうしたどうした。突風、風か。最後の桜も散って今日は ND フィルターはつけてないです。昨日 ND フィルターつけてて、あの ND フィルターってPL フィルターもついてるもんだから、その PL フィルターね、その角度によっては、角度というか回転させるんだけど、それで PL フィルターの効果をね調整するんだけど、うまいことできてないと、なんかね、モアレっていうのかな、色のこのずれてるみたいな感じのね、モアレが出ちゃうんですよね。でそれをそのフィルターを回転させることでちょうどいいところに合わせればいいんだけど、何しろポケット2の液晶は小さすぎてそこまでわかんないんですよね。ND フィルターはその多機能なその PL フィルター付きのものじゃなくて、そのあくまでポケット2の場合はね、単機能な ND フィルターだけのものを買った方がいいかもね。 PL フィルターってそんなに出番がないから、まあ、例えばこういうね水面をこうやって映すときにPL フィルターがあると反射を抑えられるとかさ、そういうのにはよく使うけど、まあお散歩カメラで使うことはあんまないよね。あと空の青をきれいに見せるとか、まあ、そもそも液晶が小さくてね、あんま確認できないから結局やってないもんね。だから ND だけのフィルターを買い直した方が良さそうだな。家の
インターネットはね、今朝から、多分昨日の夜中から直ったんだと思うんだけど、ほぼほぼまともだった時に戻りましたね。多分午前中ずっとチェックしてたけど、多分大丈夫でしょう。長かったね今回は。1週間された感じ。それくらいネットって重要だって、重要だってことだよね、今の生活に。まあ、実際はね、モバイル通信、携帯があるから、スマホもあるから、情報取ったり、何のメールやったりは全然できるんだけど、ね。いや、これで完全に復活してるならいいんだけど。ダウンディテクターを見るとまだ NTT 東日本も OCN もまだつながり悪いっていう状況にはなってるけど、うちの環境ではとりあえず60メガぐらいは維持してるから、まあ今までもね最大で70台だったから、まあほぼほぼ復活したと思っていいのかな。昨日までは30とか40出ても、で計測終わってすぐもう一回やると今度は0だったり 0.1 だったりで、またやると30出たりみたいな、こうすごくこう波があったんだけど、今日は安定してつながってる感じがするからね。もうこの悩みを使えないで済むようになってほしい。もう散歩 Vlog のマイクのマイク選びっていうのもほぼ今持ってるマイクだとの中ではほぼ決まったかな。基本的には一番いい、まあ、一番ベストなのは昨日使ったロードのビデオマイク MTG。 やっぱノイズも少ないし、あの音量とかね、入出力のバランスも取れるし、なんやかんや一番音はいいんじゃないかな。ただね、長いから、細長いからお散歩には向いてないっていうわけでね。で2番目がゼンハイザーの MK200。 まあこれは万能だよね。ノイズは多いけど、特にホワイトノイズは多いけど、まあ、お散歩 Vlog の場合はそのノイズあんま関係ないしね。部屋撮りとかするとやっぱゼンハイザー MK200 はノイズが多い。NTG には到底及ばないですね。ただお散歩 Vlog では、まあ、一番使いやすいのは MK200 ってことになるよね。風にも強いしね。でさらにコンパクトさを求めた時には、この今日使ってる DJI のワイヤレスマイクで、今日はそこにピンマイクをつけてるけど、ピンマイクつけなくても、あ、ここからピンマイクなしでやってみようか。そうね、それも試してみよう。バチッと音がするかも。抜きますよ、ピンマイク。大丈夫だよね、音取れてるよね。さあここから DJI ワイヤレスマイクのマイクです。ピンマイクをつけたんじゃなくて、そのワイヤレスマイク自体のマイクを使ってます。なのでこのマイクがお手軽さでは一番いいよね。でお散歩でなければやっぱポケット通内蔵マイクすごく優秀なので、それで十分なんだけどね。だからお散歩の場合は風切れとか気になるし、手作り風防
でも防げないところもあったし、だからお散歩の時はこのワイヤレスマイクの方がいいかな。で、部屋取りとか風は浴びないところだったらば全然本体の内蔵マイクで十分、まあ、こんなとこかな。DG とゼンハイザー MK200 と、DJI のワイヤレスマイクの3つで散歩 Vlog が十分でしょう。もう6階ぐらいまで上がっていってますね。出来上がっていって